第30回の東京モーターショーで、参考出品されていた車です。目的や意図や考え方というのはよくわからないんですが、エスクードを2シーターにしまして、で後ろをピックアップトラック風に荷台にしたのではなくて、トランクを持っているという2シーターの、四輪駆動のどちらかといえばオフロードよりもオンロードが得意な車というものです。で、まあ2シーターといえば普通スポーツカーか、あるいはそのピックアップトラックのような、車が多いんですが、おそらくは世界で初めてこの種の車を作ったんだろうと思います。でエスクードに比べてどんなところがいい点かと言われれば、やや車両重量が軽くなるというところがいいかもしれません。この車の車両重量は1トンとちょっとで、エスクードのノマドが 1.3 トンぐらいだと思いましたから、エスクードのノマドに比べれば、いやノマドに比べちゃいけませんね、2ドアのエスクードに比べても 100から150キロぐらいは軽くなるというところがいいところだろうと思います。したがって、1.6 リッターの4気筒のガソリンエンジンで100馬力をひねり出すエンジンを積んでいますが、馬力あたりの重量が11キロを切るというところが、この車のエスクードよりは警戒感のあるところというふうに言えるでしょうかね。で私も長くエスクードに乗りましたので、エスクードの感触はよく知っているんですが、エスクードの感触とほとんど違わない。ただ初期のエスクードに比べればチューニングが良くなりまして、ロードノイズは別として、ハーシュネス、道路の細かい突起、今2つ連続して超えましたが、そんな時のショックだとか音だとかというものが随分少なくなったなという感じがします。でその他はスズキのやることですから、大きくお金をかけないで目先の変わったものというものを作り上げたんだなということが分かります。まあとにかくティーバールーフで、まあちょっとしたこうスポーツカーのオープンエアの感じがあって、しかも凸凹道、多少の凸凹道は踏破することができて、軽量なところからエスクードよりは軽快な感じがあるというだけのものです。シャシーはほとんどエスクードから持ってきたもの、ボディなどは新しいプレスで仕上げたところが多いように見受けますが、しかし開発費用としてはあまりかけていない車です。内装などもエスクードと全く同じという仕上げの車です。いちいち取り上げてここがこうだとかああだとかというようなところはほとんどない。ただ若者たちの遊び、あるいは2人しか乗せない、あるいは自分以外に1人しか乗せたくないという場合には、こんな車も成立するのかなというふうに思います。まあ、よくわからない車です。どうしてこういう車が出来上がったのか、作った人に少し執拗に伺ってみようかなと思っております。ただエスクードの一種だとして考えるならば、随分静かになったと思います。エンジンの音も静かになった、それからあるいはこういうタイプはボディ剛性が保ちやすいのかもしれませんが、やなり振動するような音もなくなった。ロードノイズも、まあ、タイヤが変わったのかもしれませんが、パターンノイズがわーっというパターンノイズはしますが、これも随分静かになった。
それからこの後ろ足はちょっと変わった喧嘩装置の形式を持っていますが、これが初期のものは不具合でブレーキを踏んだり離したりするたんびに音を発したものですが、それがなくなったというようなところが、まあ、認められる点でしょうかね。いつもの山坂道へ持ってきました。で、何かエスクードと違った新しいところがあるんじゃないかと思って期待したんですが、この四輪駆動のセレクトも昔からあるトランスファーの操作をしなきゃいけませんので、一回止まってから四輪駆動にしてやらなければならないというのが面白くないですね。もうそろそろこんなものは走りながら、どんな速度でも走りながら四輪駆動にするか、もしくはフルタイムの四駆の方がいいんじゃないかと思うんですけどもね。まあしかし積載能力といいましょうか、荷物を積む、荷物の収容能力は、後ろのトランクだけですから、このトランクは1800から 2000cc クラスの乗用車のトランクとほとんど同じ大きさで、それ以上の広さを持っていませんので、ピックアップの代わりに使おうとするのもちょっと無理かもしれませんね。ただ新しい遊びのギアとして、スズキがスズキらしく提案したというのについては意義があるかもしれません。今四輪駆動にしました。四輪駆動のマークはわずかに小さく 4WD と表示されますね。四輪駆動にしますとどんな風か試してみましょう。ここなどはかなりきついコーナーですが、タイヤを鳴らさないで回ることができますね。それからハンドルも妙に重くなったりしないで済みます。ただ自動車好きに言わせれば、もう少しギア比が違っていた方がいいんではないかと言いますが、これは、ローレンジとハイレンジと2つの減速器を持ってますんで、ハイレンジの方はもう少しこうギア比を高めてやった方が良かったかもしれませんね。